こんにちは。こんにちは。こんにちは。今日は、京都の、シアターイーナイン京都から、お送りしております。昨日、岩下聖華さんと金さじの、が発起人となって、始めたプロジェクト、アマウイルスを泳ぐっていう作品制作のクラウドファウンディングが昨日からスタートしました。で、まあ、そのクラウドファウンディングの内容や、まあ、どういった作品を作っているか、まあ、なんか今のコロナ禍の中で皆さんがどういうことを考えているかなどをいろいろちょっと今日はお話しできたらなと思ってます。で、今日はシアターイーナイン京都の代表であるアゴーさんにゲストに来ていただきました。こんにちは、阿部です。よろしくお願いしアまゴさん、ありす。がとうございよろしくお願ます。いします。じゃあ 声小さな、大丈夫。聞こえてますか？チャリンも聞こえてますか？見てくださってる方が、橋本さん、谷山さん、ありがとうございます。質問が出てるんですけど、もしよろしかったらそういうのにも答えていただけたらと思うんですけど、まずはですね、クラファンを始めるきっかけとか、まあ、どうしてサジと私が作品を作ることになったのかとか、クラファンにぜひ支援をしてくださいみたいなことをですね、皆さんにお伝えするために、まあ、皆様とアゴさんにちょっと軽くプレゼン大会、プレゼン大会。イエーイみたいな、イエーイみたいな。ここ自己紹介した。あ、そうだしてね。ない自己ね。紹介も含めてですね。私ですね、岩下聖華という名前で、歌手を30年ぐらいやっております。で、音楽とかも、30年もやってるので、海外のこともいろいろやりますんで、ダンサーの方たちと即興演奏したりとか、音楽つけたりとか、いろんなことをやります。身体ワークショップもね、そう僕、ですこのね。間一日ありが受けとさせう、ていただきました。ありがとうございます。体が楽器なので、体の力を抜くっていうことがいい声を出すためなんですけど、まあ、それを30年もやってると、まあ、腰を入れるっていうことを、まあ、一瞬で誰でもできますよっていうことを教えたりしてます。そうなんです。あとは、私は CM の仕事がすごく多くて、ニュークリアップとか、ジャージャーとか、メーシャーとか、そういうのもすごい。やってました。すごい。今でもやってます。なんか、声が皆さん聞いていただいたことがあるのではないかなと思います。あと、まあ、なぜか DJ の友達が多かったので、結構海外の、作品とかで歌わせていただいたりとかもやってて、英語はそんなに喋れないんですけど、英語で歌ったりが多いですね。金さじさん。金さじです。写真家をやってます。サージは写真家なんだ。美術家とか美術作家とか言わない。まあ、でも写真で今発表ずっとしてるんで、写真家なの。写真キャラ被ってるのはさ、森村さんだよね。この間、阿郷さんがさ、お芝居してた。森村さんも自分でさ、自分をマドンナとかにしてさ、写してるじゃん。まあ、こういう、なんていうの、演出写真っていうふうに言うの。ね、そういう、なんていうか、美術カテゴリーの作家はたくさんいるよね。まあ、どうぞ。でも今回は、なんと映像作品を作るっていう、自分では驚くほどの方向転換をちょっとしているっていう。まあ、それも一人やったら絶対やらなかったんですけど、まあ、こう複数人で初めてグループワークで作品を作るっていうことをするので、まあ、その中で新しいチャレンジをしてみようということで。今回プロジェクトチーム人数多いんだよね。何人？10人。10人。そうなんです。劇団だな。劇団って言ったらもう踊らないといけない感じですね。阿郷さん、さっきその、劇場の代表って言ったんですけど、こう演劇も作っている方なんで、ね、素晴らしいね、演劇、いくつも私は見せてもらってますけど、ありがとうございます。お芝居楽しんで大好きなんだけど、コロナで見れなくてね、寂しい。で、まあ、なんでこのプロジェクトをやりだしたかというのをちょっと
ゃん。プレゼンね。プレゼン。まああのこの3月桜が咲く頃にですね、あのコロナのせいでですね、私の全国ツアーとかですね、あの仕事が私なくなったんですよね。でまああんまり私何か物事が起こっても即なんかすぐ悲しくなるとかそういうのできない女なんですけど、サジもまあ同じような状況に陥ってたら目の前にいるサジがもう目に見えてなんかすごい落ち込んでたんで大丈夫かと、まあ、その前にちょっとこ の E9 っていうシェアオフィスであの金サジさんの作品展を見て素晴らしい作品だなと感動して、そのうちちょっとお友達になりたいなとは思った。まあ E9 の人たちはねみんなそう思ったんじゃないかなっていう。これ今若干ややこしいです。 E9 のシェアオフィスで展覧会っていうとなんかややこしいんでそうですね、説明を説明がいる。2階がコラボアース E9 というシェアオフィス、コラボオフィスになってて、1階がシアター E9 京都という劇場になってて、その劇場で、劇場だけどその劇場機構を使った展覧会を、サジさんの写真作品を何点ありましたか。ちょっと忘れました。忘れました。忘れましたけど、まあ劇場スペース、普段そのしかもロビーとかじゃなくて、まあ普段はアクターが立つ場所とお客さんが見られる客席を全部フルに使って展示空間として展覧会をしました。そうそう。ということです。はい。はい。はい、じゃあお戻しします、うん、はい。はい。素晴らしかった。でそれを見てなんかもう本当に。サジの作品見た瞬間に、まあ、そのヨーロッパとかアメリカの友達にぜひ紹介したいなと、まあ、感覚で言うとなんかぜひヴィトンとかディオールとかの写真とか撮ってくれないかなって思ったんですね。いける、サジなら世界に行けると思って、でまあそういうサジがこう落ち込んでたので、まあなんかお互い2人で落ち込んでたんだけど、落ち込んでるのとかって私あんまり向いてなくてですね、すぐにどうせ暇なんだから2人で何かやろうかみたいなことを気軽に言って、でまあ当時私今も髪がすごい長いんですけど、琵琶湖に行った時に髪が長い写真撮ったらちょっとアマビエって今話題のね、アマビエっぽいねって言われて、でその写真とか見てたら、じゃあ聖火さんをアマビエにするかみたいな感じで、もうほんとこんな風に冗談みたいに始まって、じゃあもし何かイメージスケッチとかいいのが出たら送ってよみたいな感じ でまあその日はこうあれだったんですけど、次の日の朝にいきなりサジがすんごいスケッチを送ってよこして、でもうそこから私たち全力疾走って感じですね、今。はい。その彼女のビジョンを実現するべく、お金がかかる。サジ、やっぱプロ中のプロなんで、マジでお金かけるんだ、かかるんだ、みたいな。私も音楽やってるんでね、あれなんですけど、すごいですね、やっぱアーティストはね。かかる系なんだよね、どうしたってね。そうです。うん、ね。お金かかっちゃうけ、スケッチやとも書くだけじゃないですか、うん、で結局これがイメージとしてあったんですけど、うん、仕上がったものとして、うん、でやっぱり質感とか、うん、まあ、当然なんですけど、うん、その、ね、映像とか写真ってすごい細かいとこまで見えちゃうんで、アゴさんもねその演出してはるからやっぱすごい細かい部分見張ると思うんですけど、ね、今この写真でもちょっと分かりにくいと思うんですけど、このキラキラを水と同じようなものにするためにわざわざこれはステンレスの素材を使っております。ね、これが超高いんです。うん、いきなり値段の話です。まあ私の作品を、まあ、ご覧になられてる方も今こんな見てはる方でいらっしゃると思うんですけど、まあ、作り込み系はやっぱり本当にそういう部分一つ一つで伝わることが伝わらへんくなったりするんで、まあ、すごい細心の注意を払いながら作るっていうので、それで結果としてはえらいことになるっ
ていう、まあ、本当神は細部に宿るっていうのを、はい、今回 PV も慌ててね作ったんですけど、最後の仕上げの部分の細部のこだわりがね、長良くんのね、はい、なんか、ね、PV ってすごかったですね、あれですよね、クラウドファンディングのページに、はい、トップに上がってる、はい、そうです、あの映像ですね、はい、あれ演じてるのは誰？あれは実は このクラファンが始まる前に、うん、なんていうかな、音のサンプリングを、うん、まあなんかそのそれこそまあスペースを、まあ、借りてそこでやったんですよ、うん、でアバンギルドでね、はい、でサンプリングなんですけど、まあ、それこそそのなんていうのかな、例えばそのどういう動きを作品の中に入れ込むかとか、うん、まあ、そういう実験的な場というか、うん、そのどういう音を出すかとか、うんうん、なんかいろんなものを、まあ、ある意味出し合う場みたいな風にして、うんうん、まあ、最初のその本当に一発目の何かをメンバーで出すっていう回にしたんですよ、うんうんうん、でその時に、まあ、一応全員にメンバー全員にその作品のこういうものを作りたいっていうことを、うん、まあ、私が前もって伝えといて、うんうん、でそこから出てくる各自の持ってるイメージを、うん、まあ、出し合うみたいな、うん、でそこ で撮れた映像と音と、うん、あとはその、まあ、そのどういう場所で作品を撮影するかっていう、まあ、屋外のロケハンをして撮ったものとか、うんうん、まあ、あとはその過去に撮ったものみたいなものとかを、まあ、組み合わせて、うん、ああいう形でやってます。だから、うん、まあ、一応そのこれは聖火さんなんですけど、うん、まあ、そのあとプロジェクトメンバーの中にいらっしゃるダンサー の,、うん、平井さんとかっていう方が出てたりとかっていう風な感じですね、出演してるのは、うん、今コメントでね、浅田明秀さんのステンレスの素材これなんですね、はい、たまたまなんですけど、私の実家鹿児島なんですけど、鹿児島のメーカーさんだったんですよ、うんうんうん、それでうちの実家とも取引先何十年ってとこ でお願いして協賛をしていただいて、はい、ご縁でありがとうございます、ね、なんか金さじさんとはなんかね、目に見えないなんか縁を感じております、うん、そうだからあれですよね、なんかいろんなパフォーマンスとか、あるいはテクニシャンたちとかアーティストとか、あるいは素材の会社とか、まあいろんな人たちの手によってようやく1枚仕上がるとか、そういうことだもんね。そうですね、うん、はい、確かに、まあ、ね、なんでもあれですけれど、うん、お金をかけたけど、やっぱり撮影の時にライティングによってもうこういうのが仕上がってきた時に、うん、やっとそのサージたちの意図が分かって、うん、もう言うことは全部聞いとこうって思いましたこれやっぱりその水面的なものから浮かび上がってくる妖怪っていう背景があるからってこと？先ほど海からやってくるんだよね、確かに。そうです、そうです。アマビエ自体はなんか海におったみたいな説があるんですけど、うんうん、まあそのなんか私そのアマビエの説っていうのはずっと気になってたっていうのがあって、うん、でもうなんかキャラクター化したのも世の中にはすごい溢れてて、うん、それで話題になってたんですけど、うん、私あんまりそのビジュアルとかあんま気にならなくて、うん、むしろそのなんでアマビエが出てきたんやろうって言った当時、その今まあパンデミックみたいになってるんですけど、うん、まあ、アマビエが出てきたその背景の時に同じようにその疫病が流行るみたいなことが書いてあって、うんうんうん、でその時に私の絵を描いて人に見せろみたいなことを言ったっていう一節がずっと気になってて、でこういう昔話とかその伝承で残ってるものとかっていうのは、うん、まあお話としての形態は取ってるんですけど、うん、何らかのメッセージ性がこもってることっていうのはすごく多くて、うん、あるいはその当時に起こった事件を、うん、事故とかそういうものを、うん、その何かの形に変換させて残していってるっていうことが多いんですよ、うんうん、そうね。で、まあ、私はやっぱりその今、まあ、こんだけグローバル化してる世の中で、うん、すごい情報が一瞬で流れてくるっていう状況で、うんうん、まあ、最近やっぱ見てると、最近もそのイソジン買い占めみたいになったと思うんですけど
一個言ったことに対してみんながこう一瞬で流されるというか、うんうん、多分そこに考える行為とか、うん、一呼吸を置くっていうことを今みんなできてないんですよ、うん、でなんか私はやっぱそれがすごい怖い方に動いてるなっていうことをずっと感じてて、うん、でまあその中で、まあ、なんかそのそういう風になっちゃうっていうのはやっぱり人間疫病とか死ぬとか、うん、めっちゃ怖いからそういう風に動いちゃうのは仕方ないんですけど、うん、でももう自分で考える立ち止まるものを見るっていう行為ができなくなるんですよ、うん、いざその恐怖とかと対峙すると、うん、でもその多分それは人間の本質やから今も昔も変わってないと思ってて、うん、で昔に同じように疫病が出た時に、うん、そういうアマビエが私を描けと言ったっていうのがやっぱ重要かなと思ってて、うんうん、で要するにその絵を描くっていうことはあの自分の目で対象を見ないと絶対絵描けないですよね、うんうん、でしかもそのアマビエってそんな日常的に多分おるものでもないから、うん、あの初めて見たものをちゃんと自分の目で見てじっくり見て考えて描くしかない、うんでそれを人に見せる、うん、で結果としてその人にそれを見せることで対話も発生するし、うんうん、でそれを見せられた人もその人がどう思ってこれを描いたかとか、うんまあ、相手のことをやっぱり絵を見ることで考えたりとか、うんうんまあ、そういうものが生まれてくると思ったんですよ、うん、だからそのアマビエがなぜその疫病が流行った時に出てきたかっていうのがやっぱ結構気になったっていうのがあって、うんうん正直そのアマビエのビジュアル、うん、そのイラスト化されてるアマビエのビジュアルとかっていうのは、まあ、あまり私はそこは興味はなかったんですけど、うん、でもむしろその当時の状況で、うん、こういう存在が生まれてしかもそれが残ってると、うんうん、だからやっぱそこが重要かなと、うん、で、うん、アマビエみたいなまあ本当にこうコロナ禍が長期化してて、うん、やっぱちょっとこうパニックってわけじゃないけど、うん、日常の感じじゃなくなってる感じが、うん、地方とか行くと、うん、特にそのまだコロナが少ないとことか、うんまあ、いろんなちょっと普通じゃないような精神状態とかを見かけて、うん、なんかやっぱそういう時になんかもう一回その自社と他社の自分の中の感覚みたいなのを見つめ直すきっかけになってくれたらなっていうのもありますし、なんかこういう作品を残すことでこれをまた後で見た時にその時の自分の感情とかが蘇るようなタイムマシン的な作品にすごいしたいな。はっきり分かってるのはまだなんかこう決定したりジャッジしたりすることはできないと思うんですけど、この私の短い人生でもこのコロナ禍って本当に世紀末よりも世紀末っぽいなって思って、うん、今本当特殊な時間だなと思うんですけどね、うんはい、まあだからあれだよね、多分だからそのデザインの問題もあるだろうけど、そのあれだよね、行為とかコミュニケーションとか考える時間とかそういうことだよね、例えば大事だなと思ったっていうのは、うん、コロナに対して確かにいろんな反応があるもんね、うん、なんていうか真正面に向き合ってそれをどうしようかっていう人と、なんだろう、一方では、うん、なんかないみたいなそんなものはないんだみたいな考え方とか、あるいはリアクションということも、まあ、あるかもしれませんね。だから、人いろいろ。私たちもね、早々になんかそのたくさんできた時間を利用して、こういう作品作りに走ったから、精神衛生がいいけど、そうじゃなかったらちょっとどうなってたかな、みたいな。こういう時にやっぱり自分の中にこう何か一つ、核があると、すごい、どういう状況でもなんとか乗り切っていけるものなのかもなぁと思ってはいます。これあれなんですよね。だからそのお二人中心になって例えば10人だけで作るとかっていうことじゃない必要があるんですね。
そうです、そうです。皆さんからアンケートを、うん、たくさんいただいていて、うん、そしてそのアンケートをもとにそういうエネルギーを吸い上げて作品を作っていこうということなの でこの間もちょっとそのサンプリングライブをやる前にもアンケートを募集してて、引き続きまた英語版とかもできましたので、たくさんのアンケートを集めながら、プラスそのクラファンに参加していただくことで、この作品を自分のものと思っていただいて、でその作品を見た時に、この今ずっと来てる今の、例えば今もし今日支援をしていただいたとしたら、支援した瞬間にのことがパッとフラッシュバックするじゃないですか。映像とか作品とか、私なんかも例えば漫画とかでタイムボカンシリーズとかってあるんですよ。タイムボカンって言って歌を歌った瞬間に、もうね、10歳とかそういう幼少の頃の、うん、弟たちと喧嘩してたこととか、うん、もうバーンとこう立ち上ってくるんですけど、うん、今私たちのこの感情を、私は何かすぐにジャッジするよりは、もう本当にこういうもので明確にというか、ありありと記憶しとくべきなんじゃないかなと。なんかそうすることで、何かみんなが今の自分の気持ちを大事にするっていうことが、今後この世の中をコロナ禍も含めて良くしていく鍵になっていくんじゃないかな。自分の気持ちを大事にできる人は人の気持ちも絶対大事にできるから、うん、そういうすごく次元の高い世界に人類が入ったかなと私は思っていて、なんかもうその前はね、生きるか死ぬかみたいな、食べるか食べれるか食べられるかみたいなとこだったと思うんですけど、なんかすごいこう段階に入っていく過渡期なんじゃないかなと思っていてですね、うん、まあそんな感じで、まあこのクラファンを始めたのもいろいろ総額を計算してみたらですね、うん、230万ぐらいかかりそうなんですよ、うん、このクラファンってレディー4でやってるんですけど、うん、オールワンマシンしかないんですって、うん、レディー4は、うん、だから目標金額に支援が達成しないとゼロになっちゃうんですよ、うん、でそれまずいんで、うん、本当私たち230万目標金額にしたかったんですけど、うん、まずは80万円ぐらいからなら集められるかなと思って、うん、それにしたんですけど、本当はもっと欲しいというか、ないと作品が大変になっちゃうん で、うん、でそれを8月20日ぐらいまでに達成して、その後は少なくてもなんていうんですか、ね、全部支援金をいただけるので、うん、まあ、そんな流れになってて、でいろいろレディー4の人と話してたら、この5日間がすごい大事だと初動が大事だと、人生初のクラファンなんですけど、うん、そうなんだみたいな感じでねもう初めてのことだらけでなんですけど、うん、まあ、ビビりつつ、うん、楽しんでいこうと、うん、はい、まあ、というわけで皆さんにラブレターとかお会いして、ぜひこの作品に賛同していただけたら、ご支援お願いしますみたいな、うんうん、選挙活動中とかじゃないですけどね、なんかそんな感じになっちゃいます、なっちゃいますよ、ね、クラファンね、もうアゴーさんはクラファンのプロですよね、プロではないけども3回もやってるよね、3回もやって3回とも成功させちゃってるからねそうね、おかげさまで、いや私もまさか自分がクラファンやるとは全然思ってませんでした。お釈迦様でもわかるねえとか、本当に。でもその一つのアート作品というかアートプロジェクトのためのクラウドファンディングって、だからなんだろう、すごくこうそれ自体がチャレンジというか新しい取り組みですよね。このだってどうでしょう、20〜30年ぐらいいろんな補助金制度が拡充してきて、うん、創造環境も整備っていうことで、うん、まあ、様々これまで、まあ、今まで何もなかった吹きさらしみたいな、うん、文化芸術的状況が、まあ、もう少し国としても公としても、その
サポートしていこうということでいろんな制度ができてきて、でアーティストはそれの恩恵を時代時代によって受けてきたわけですけど、一方でそれでこう豊かになった部分もあれば、一方でその助成金がなかったらもう諦めますみたいなことも、まあ日常化してるわけですよ。なんでそれは物を作るというかことと助成金があるないということはダイレクトには関係ないよね。ないです、うん、だからその、コロナのおかげでちょっと新しい方向をね、うん、なんかそういうコロナの影響もあるかもしれないし、このクラウドファンディングっていう新しい仕組み、うん、で、いろんな人に、まあ、共感を得るっていうような言葉なのか、あるいは何だろう、参加を呼びかけるっていうか、うん、まあ、そういう形でそのものを作っていくとか、アートを作っていくっていうことの風土みたいな、新しい風土みたいなものが、うん、まあまあ少しずつこう育ちつつあるっていうことなのかな。その、うん、私、まあ、コロナがバーって出た時に、うん、まあ、やっぱりその軒並み展覧会とかそれこそ舞台の公演とか中止ってなってたじゃないですか、うん、でなんかその時期に私思ったんですけど、うん、このコロナをきっかけに作家とか物を作ることをやめる人って絶対出てきてるんじゃないかなと思ったんですよ、うん、まあ、当然ながらその制作を続けることってまあ当たり前やけど、その生活費と別ですごい出費もあるし、まあ時間もあるしっていう状況で、でまあこのパンデミックになった時に一気に将来とか先っていうものが見えなくなったっていう、本当に見えなくなったね。予定が立てられないもん。で、うん、まあ、それこそその、なんていうのかな、まあ、京都市とか、まあ、それこそ一斉にそのアーティストの補助の助成金みたいな補助金かなをシステムとしてバーッと出したんですけど、うん、そのでも実際、まあ、さっきアゴーさんがその助成金のシステムとかっていうのが、うん、まあ、この20年ぐらいで結構確立したと言ってたんですけど、うんうんうん、あれもその結局はその一部の人しか手にできないという現状があって、うん、で、まあ、それこ その経歴がある人しか取れないとか、うん、純粋にそのものを作っていきたいっていう人がどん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 その作れなくなる状況っていうのがずっとあって、うんうんうん、なんか変な話だけど、本当にこういう表現の世界でも勝ち組負け組って言っておかしいですけど、その経済の世界みたいな感じで、助成金を取る人が上手な人が芸術家になれるみたいな、それだけじゃないけど、でもまあでもね、私はまた全然違う観点で、うん、もうずっと30年ものづくりしてるんですけど、なんかその自分が前に立って歌うっていうことにここ15年ぐらい飽き飽きしてて、うん、なんか本当に聴いてる人が参加して、どうやって参加してもらうかみたいなことばっかり考えてきてて、うん、なんか本当にそのアーティスト、私さんも3人アーティストって言われがちだけど、なんか人類全員アーティストなんだけどなっていうのを私は正直思ってて、うん、でなんかその普通の人ほど面白いから、ぜひそのあなたのそのアートを参加してほしいっていうか、うん、なんかこういうコロナ禍みたいに難しい決定できないような問題を抱えているものことほど、うん、やっぱり芸術とかアートとか美という観点でものを考えていくしかないなっていうのをすごく思ってて、まあ、それもあってクラファンとかね、アンケートとか、もしこれを聞いていらっしゃる方でなんかみんながね、コロナ禍で安心安全にこの作品に参加できる方法とかね、あったらぜひね、アイディアここに書いてもらえたりすると嬉しいなと思うんですけど、ぜひ皆さんのなんていうのかな、支援とかアンケートの言葉とかそういうものを全部私たちはやっぱりエネルギーとしてこう吸い取って、それを形に吸い取って歌うって感じなんです、私いつもライブでは完全にお客さんが聴いてると、聴いてるお客さんによって、同じ歌をずっと何千回も歌ってたりするんですけど、うん、
もう聞いてるお客さんで全然歌が変わるんですよ、うん、まあ真帆さんもねお芝居されてるからよく分かってらっしゃると思うんですけど、うん、千秋楽と最初の初日では全然違う芝居になったりしますよね、うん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 、それはもう絶対観客が作ってる、うんうん、それは本当にだから観客というかみんなの力みたいなものをぜひこのクラファンとアンケート安易かな、どう思う、他ないあるかな、まあでも私はまあ今こうやって作品作りを始めてて、うん、で別に焦って始めたわけでもないんですよ正直、うん、だからそのこういう状況になった時にイメージがこうぼんやりやっていうのがずっとあって、うん、で、まあ、それを形にしたいなと思ったからこう始めてるので、だからそれは大事だよね、はい、で今言ったそのアンケートとそのクラファンって安直かなっていうふうに言ってはったと思うんですけど、うん、でも別に新しいこといきなりしなあかんっていうわけでもないと思ってて、うん、もうその今できることからやったらいいかなと思います、うん、だからその本当にコロナになった時にいろんなところがこうアンケートをバーって取り出したっていうのは事実としてあって、うん、で私はそのいろいろ、まあ、それにこう協力してたところもあるんですけど、うん、まあ、そこに書かれてることのほとんどが、うん、経済的なこととか活動のこととかばっかりだったんですよ、うんうん、で実際そのなんていうのかな、みんな何思ってんのかなみたいな、まあ、単純な愚痴とか、うんうんうん、感情的なことってあるじゃないですか、うん、それをすごく私は一言でもいいから、うん、なんか聞きたいなと思ってたっていうのがあって、うん、特にこうみんな会えなくなったのもですし、うん、今までやったらこう、うん、なんか会ってだべりながらそういうのをポロってこう言い打ったりすることでなんか共有することであったりとか、うん、新しい発見があったりとかだったと思うんですけど、その時間と空間すら今は、うん、確保することができない。アンケートをね作る過程ですごいサジが質問の中に入れたので、私はもう本当心に今でも残ってるんだけど、うん、そのコロナ禍の前と後で、うん、もう前に戻れると思いますかっていう質問があるんですね、うん、私たちが皆さんに投げかけている。で私はね、つい戻れるって答えちゃってうんうん、でもサジは多分戻れないと思ってる、うん、なんかこの同じ作品作ってる中でもすごいそれぞれ感じ方が違うから、まあそれも人それぞれかもね、人それぞれ本当に本当にだから、うん、この状況になるべく影響を受けないように努めようと努力する人もいるかもしれない、うん、しこの影響、この影響を全身で受けちゃって、うん、違うステージ、次のステージに行く人もいるかもしれないし、うん、なんかそれもなんかいろいろあるような気がするけど、ただあれだよね、こうアンケートとかっていう話になってるけど、アーティストに対してなんか何でもないことでも、あるいはありきたりなことでも言葉なりやり取りがかけられると、こう思ってる以上にこう展開していくっていうか、世界が作られる力になるっていうか、なんかそういうことって実際ありますから、なんかなんだろうな、アンケートってやるとなんか距離出ちゃうんだけど、言葉のアンケートっていう言葉が持ってる印象がちょっと距離があるような感じがあるんだけど、割に思ってる以上にダイレクトにこう行くものだなっていうこともありますよね。だから そういう意味で、まあ、そのこのプロジェクトにこうご一緒できる方がこうたくさんいただけたらありがたいなっていうことだよね。思ってる以上にあなたのが今思っている感情 を大事にしてくれると、うん、なんかそれが本当に世界を変える鍵になる可能性があるなと。今から作られるものの画面なのか、写真なのか、声なのか、何かに反映されてしまう。反映されてしまうんですよ。なんか私はやっぱり、最終的にアウトプットするのは、今まで自分の作ってきたやり方ですけど、最終的にアウトプットするのは私が作るものとして出てくるんですけど、でもその、
そこにアウト、ここに入る前にやっぱこう日頃経験することってやっぱりすごく重要で、その一個一個をこう例えば出す人が拾わなかったら出されないまま埋もれてしまうこともあるだろうし、で特になんか日本ってあのみんなおとなしいっていうか、あの何も言わないし、あの空気を読む文化がすごいんで、その悪口一つ言うこともなんかできないみたいな、まあ、ツイッターとかああいうのとはまた別の話で、まあ、悪口だらけSNS とかまた別の話で、こう対面、人と対面した時に負というかそのネガティブなことを一言言うことすらちょっとなんかはばかれるような、しかもなんか震災の時もそうだったんですけど、なんか頑張ろうみたいな、だからコロナもなんか打ち勝つぞみたいな、なんかまあそういう空気も若干あったりとかして、でもふざけんなボケっていう人も絶対多分いると思うんですよね。それこそ本当にあの経済的格差の部分で本当に困窮してる人なんか声を届けることすらできない人って実際いたりするし、なんかそのあたりの声とかをやっぱ聞くのって何かの、まあ、例えばこういうアンケートがもしかしたらこう届いて、そこから何かこう一つの言葉が伝わるとか、まあ、そういう、まあ、それの積み重ねっていうものが、まあ、結局その世の中というか世界というかそれを構築してると思うんで、まあ、私はやっぱそれを聞きたいし、なんかその賛同者の中ですごいあの英語に訳してくださる方とかが出てきて、英語バージョンのアンケートもできたんですよ、ね、見ました。で今まではちょっとその日本の日本語圏の方ばっかだったんですけど、今度は海外の人たちの話とかも聞ける可能性が出てきたので、クラウドファンディングの本文も説明書いてあるんだっけ、書いてたっけ英文で。まだです、誰か英訳してくださいお願いしますフランス語できる子がいますね、そういえば10人の中に。英語の前にフランス語か。いや、まあまあまあ、英語でとりあえず。とりあえず英語でしょ。ところで、あれですね、阿郷さん、このコロナ禍はどうでしたか？このコロナ禍、はい、予想を超えて大変になりましたよね。さっきこの打ち合わせするために12時に集まったんですけど、その時点で汗だくでしたよね、阿郷さんね。それは単に暑いから、汗かきだから。でも、まあ、阿郷さんもですし、まあ、私もその踊りをやってるんですけど、やっぱその踊りのカンパニーの師匠とかが、もう軒並み公演がなくなって、で、まあ、普通にリアルタイムでこう何かを発表する人たち、空間を共有して、もうその人たちをみんな大打撃ですよね。そうそうそう、だから実演芸術はだから非常に厳しい、最も厳しい状況に置かれている業種の一つじゃない。テレビ関係とかも本当にガンガン稼いでいた人たちが、もうテレビが全然なくなっちゃったから、テレビのヘアメイクとかやってる友達とかいて、すっごい超忙しかった人たちとかが暇になっちゃう、全く仕事がなくなって、その人たちはそもそも稼いでたから、もう休暇ができたと思ってみたいな、もう忙しくて忙しくて休めない人たちだったから、ただ案外ね、暇じゃなくなった時むしろ忙しくなっちゃったんだけどね、阿郷さんがね、僕は忙しくなった、忙しくなった、もう本当に全然普段、コロナ以前の方が 楽だったぐらい、今の方が忙しいかな。対応に追われてますよね。対応にも追われるし、新しいものを今のこのタイミングで仕込んでおかなきゃいけないし、そういえば、こういうコロナ禍の状況を利用した面白い形の演劇とかされてますよね。なんだっけ、無人もそうだ、無人駅も超面白かったけど、エアもそうだけど、なんだっけ、一人だけ招くとか、二人だけ招くとか、もそうだけど、何入り口でやってるお芝居、あ、この間やった劇場の入り口でやってる、この間やってたやつね、和田長良さんっていう、演出家の方で、それは岸大輔さんっていう作家の
あの戯曲を上演した、うんうん、それはあのセリフがあるんですけれど、うんうん、あのお客さん来る受付に、うんうん、受付のセリフが書かれてて、うんうん、それは何かっていうとあの今俳優はとっても大事な時間を過ごしていると、うんうん、そしてそれは人にはちょっと見せられもできないし中には言うこともできない、うん、でもとにもかくにも大事な時間を過ごしているので、うん、ついてはご入場いただけない、うん、そうだご入場いただけないっていうセリフ内容の台本が短い台本、うん、それの上演をロビーでやってましたよ、ね、もう超人気で私チケット出なかったんですよね、うん、あれもまあだからそんなたくさんお招きできないからですよ、ね、なんか何人だったかちょっとあれ、まあでも少人数しかお招きしてないんですよ、うん、まあ、しかもその時僕はあの体調崩して、うん、あのもう吐いたりめまいがしたりボロボロになって実はその上映見てないんですよ。あらわ、うん、私は何度も通りかかったんで、まあ、やってる私もこれを見たかったんだけどみたいな思ってましたけど、そうそうそう、あれなんかそういうなんだろうな、まあだから本来劇場の中でいろいろと仕込んでやるっていうものじゃない、あのそういうロビーを使うとか、あるいはお客さんと対面せずに、しかも動画配信とかじゃなくて物をお送りしてまた送り返してもらってみたいな、そういうアナログのやり取りで作品を作るとか、まあ僕やってみたら無人劇みたいな本当意識だけの作品とか、まあなんかあのコロナを前提した場合のあの芸術とか表現とか、あるいはコミュニケーションのあり方、うん、とか、あるいは人他者を想像する想像力のあり方とか、うん、自己を表現するあり方とか、うん、まあなんかそんなことの試みが、うん、まあ、ある種爆発的に多様化しているっていう側面も、うん、まああるかな、うん、あの動画配信系でヒットするとあの実際にやるよりも収入が上がったりとか、無人劇なんてほとんどなんだろう利益率 100% ぐらいのなんか私も仕事だからその経済的な言い回しをあえてしたらねとかっていうこともあったりもするけど、でもそのアナログのやり取りとか小さな人たちをお招きあの人数しかお招きしないとかだったら経済原理からまあかけ離れるわけ、もうよりかけ離れる、なんかそういう外れたものができてるし、そうそうそう、あとまあ私はその、まあ、演奏者でもあるんですけど、あの歌手である自分よりもその聞く鑑賞者の自分が自分の中で一番偉い人だと思ってて、うん、それもあるんでお芝居とかもねいっぱい見るようになるべく見たいなって思ってるんですけど、そういう鑑賞者である自分が今なんか面白いことがすごい起こってるんじゃないかって、もちろん直で見れなくはなってはいるんだけど、うん、本当にそのみんなが今までの概念を外して頭使ってる感じっていうのかな、すごい状況にありますよね。そう、まあでも一方でなんかそのある種の特殊性みたいなものが花開く一方で、うんうん、そのなんか人とのつながりとかっていう、うん、もう何だろう、何も珍しくもない、あの最も基本的なことが改めて見直されるっていうか、あのその基礎的なことが、うんうん、ささやかなことが大事だみたいなことを改めてこう、うん、思い至るっていう、うん、家族とのスキンシップみたいな、他の人とスキンシップできないから、うん、やっぱり家族とスキンシップそもそも私は大事にしてたんですけど、うん、すごい大事にしてきてよかったな、他人ともやっとけばよかったね、もっとコロナ禍の前に他人ともやっとけばよかった、あのなんかもうでも分かんないけど、この4月3月以降ずっとこう週外でいろんなルールが変わるでしょ、リアリティが変わるでしょ、事件が起こるでしょ、そうでその時にもしかしたらあの5月 の, あの自粛期間のリアリティも、うん、もしかすれば薄れ始めてる部分もあるかもしれないね、だってあの時はずっと家にいた人が多くて、うん、でその時分かりませんけど、うん、まあ、希望的なことかもしれないけど、エンターテインメントとか芸術とか美しいものみたいなものに、うん、おそらく心救われつつ過ごした人たちが多いんじゃないかなというか、うん、多くあってほしいなと思ったりするわけですよ、うんうんうん、
何も楽しめるものがない、なんかそのネットフリックスもない、なんか美しい空もない、あのなんか花の色味もないみたいな世界だったら、もっとなんかきついことになってたんじゃないかなと思うんですよね。ここに来てその、その私たちの、ね、古代からの想像のものをね、鑑賞できるたくさんの時間があって、それがもし全部なかったとしたら、本当に寂しいことですね。ね、ちょっとその人と人の形をキープできるのかっていうのは気はする。そのなんか人の形をキープできる、その通りですね。いやと思いましたよ。だから、いや改めて本当になんか、いやあの空が青いとか緑がみずみずしく輝いてるとか、花が美しいとかっていう単純なこともありましたね。散歩してお寺の境内とかお堂とかで少しこう影に入って涼むとか、なんかさ、じじくさいけどいやでもそんなようなささやかなことがですね、あの割とこうお救いになったわけですね。インターネットいろいろ見れるってこともあったし、まあなんかね、そういうようなことは家族の時間を増えたってなりましたね、絶対、家族と過ごす時間っていうのはすごい増えたはず、だってね、お砂糖買いに行ったら家でお菓子作りが流行ってるらしくて、自粛、あ、なんかそんなこともありましたね。お砂糖が売り切れてて買えないとかありましたね、ホットケーキとかね、そうそうそう、小麦粉、小麦粉とかね、今12人も見てくださってます、ありがとうございます、そう、ぜひあのこの作品のねクラウドファンディングの詳細とか あのリンクとかも貼ってあるので見ていただけたらと思うんですけど、なんかさっきのちょっと話の続きなんですけど、なんか私やっぱり、あのこの期間に他者っていうか他人というか、まあ、家族以外の人間とかをやっぱりちょっとそのまあちょっと言い方きついけど、なんかまあバイキンとかその、何かを持ってるみたいな考え方がむちゃ広がったと思うんですよ。で普通に例えば握手とか、その例えばここで触ったものをもう一回触るとか、それがもうできなくなりつつある状況っていうのは、やっぱ私すごいその、まだちょっと言葉見つかってないんですけど、危機感というか、その何なんだろうって思ってるところがすごくあって、で、まあ、そういう思いも自分としてやっぱ作品に入れたいなっていうのはあったっていうのはあって、まあ、当然なんですけど、あの触れ合わないと人間って生まれてこないんで、その生まれ命つなぐ行為っていうもの自体に今後なんか支障が出てくる可能性もあるんちゃうかなと思ってて、ありだね、あの生き物ってその、まあ、単純にその子孫を残すためにいろんな人と出会って、まあ、最終的にこの人やベストやっていう人と、まあ、子孫を残すシステムに多分本能的になってると思うんですけど、そのいろんな人に出会うっていう、そういうものも多分どんどんなくなっていくやろうし、でそう、人間ってなんか本能的にその自分がベストと思う子供を残せる人に惹かれ合うらしいんです、いい匂いがするらしいです、で匂いとか、まあ、そういう例えば体の相性みたいなものとか身体、まあ、強い遺伝子を残す多分生物の根本的な、プログラムやと思うんですけど、それをこう探すっていうことも多分今後難しくなってしまうやろうから、そうなったら人類生きれるんかなみたいな、なんかでも、ね、電脳の世界で脳で探す感じになるかもしれないなと思う、あるいは抑制をかけることで逆に強く鋭くなる部分も出るかもしれない、どれかの五感をね、削ぐことで一つの五感が研ぎ澄まされるみたいな感じ、研ぎ澄まされるかもしれない、つまりなんか物理的な距離感を圧迫されるか抑制されるから、あれこういう目と目があったら恋に落ちちゃうみたいなことですかね。いやだからこの神話的イメージみたいなものも、あのその物理的距離感の抑制がある種そういうその物理を超えたあのものにエネルギーが向くっていうことは、まあ、あり得るかなと、その人間でそんな我慢続かないですからね。続かないと思う、どの人でも何がしかの形でこう
何かをこう表そうと、うん、するでしょうから、なんかこんなになんかだから表向きダメダメダメってことが進むと、うん、なんか本当にアンダーグラウンド化しちゃうなと思ってて、いろんなことが、うんうん、なんかそれがいいことなのか悪いことなのか、その芸術作品の鑑賞者としてはなんか面白がっちゃいけないんですよね、うん、まあいろいろと面白い時代といえば面白い時代かもしれない作品、面白い作品が出てくる、うん、そしてこの私たちは日本のアマビエをちょっと海外に発信したいと思って、海外発信いいですね、はい、ぜひガンガン行きましょう、海外発信。このボディースーツ作ったんですよ、ね、そこだけ言っても分からないでしょ、そう、アマビエのためにアマビエのために高いボディースーツと高い衣装を作ったんで、1回だけではもったいないなと思ってるんで、ちょっとですね、これだからなんか今写真があるから写真作品が続くようなイメージがどうしてもなっちゃうけど、これ映像作品作るんですよね。そうです、はいうん、まあ、あの映像作品を撮る傍ら、まあ、私もそのスチール写真も撮る、ね、写真も撮ろうかなと思ってて、うん、まあ、最終形態として、まあ、あの映像で発表するっていうのはもちろんあるんですけど、あの、まあ、もしかしたらその写真の作品もどっかで発表するかもしれないし、それはちょっとまだ未定です。まあでも一番目標としているのはその映像作品っていうことですね、うんうんうん、これなんか展覧会どこかでまた当然ね、時期が来れば、うん、そうですね、あの展示されていくでしょうね。映像でできることってやっぱり限界があるやろうし、うん、で、まあ、やっぱりその空間の認識の仕方とかっていうものもすごい今変わってきてるんですよ。空間っていうものの置かれ方というか、うんうん、そのコロナを機にもうそのさっき言った演劇をやってる人たちが空間の使い方っていうものをそんだけ変え出してるっていうことは、その一つのスペースに対する概念も変わってきてるやろうし、だあのこれをもし展示するっていう時になった時に、またそれもどういうふうに展覧会展示するかっていうのもすごい課題やなと思うし、うん、逆にそこに来ないとわからないことっていうのも当然のことながらあるんで、うんうん、いろいろ模索していく時期だなみたいな、うん、今まで通りのことは何一つできないっていうのだけははっきりしてるね、ね、うん、まあ、だからそういう意味でも戻れないと思うんですよ私コロナ以前、最初はな、あのでむしろなんか逆に戻ってほしくないなみたいなのもあるし、あ、あの戻ったら多分また同じこと繰り返すやろ、進化するしてほしいと、うんうん、まあ、うん、ね、コロナがもしワクチンとかできたとしてもまた何か出てくるやろと思うからなんか本当あれですよね、コロナ禍の最初の頃ですごい悲しかったのが、やっぱりその SNS とか見てると、うん、なんかあの自分が割とこう尊敬してるようなすごい素敵な人だなと思ってるような人たちが、うん、SNS にこう堂々と、うん、まあ、あの他県の人は来ないでくださいとか書いてたりして、うんうん、大丈夫かなって思ってて、それぐらい地方だと、うん、すごい怖いことになってるのかなって思った瞬間とかもいくつかあって、うん、まあでもそれもなんか想像はできますけどね、うん、気持ちはわかるけどね、うんうん、なんかね、その書きそうもない人が書いてたから、うん、結構学校の先生が書いてたんですよ、うんうん、すごいな、うん、だから今僕らなんかだったら、うん、あの俳優たちなんかでもよく聞くのは、あ、稽古なんかに行かないでくれとか劇場なんかに行かないでくれって言われてる子たちは現にいるわけですよ。それはそのあ確かに、まあ、なんていうかいろんな立場の人から、うん、彼女たちが関わっているさまざまな立場や地位の人たちから、うん、そういうことを言われながら通ったり、あるいは通わなく通うのをやめたりするっていうことが起こるわけです、うんうん、だからそれもなんだろうな、
まあ起こるよねと思います。起こるよねと思うし、で逆に言うと実はお互い様でもあるんですよ。例えば僕らなんかは劇場なんていうのは危ないところだっていうのはおそらく一般的なイメージとしてあるんだけど、物理的環境としては例えば石畑院内だったら5分に1回の換気能力があって、で今まさにあの内閣府が出そうとしている換気能力はビル管理法に基づいて、1人当たり30立方センチの換気能力を有した、空気設備を備えろっていうことになっていて、これがいろいろとこういろいろと物議を醸そうとしているわけですけど、それなんかでも例えば3倍以上の能力があるんですよ、下の劇場は。はっきり言っておそらくだから簡単に言うと最も厳しい基準に対しても3倍の換気能力がある。だから屋内の空間としてこれ以上安全な空間は物理的にはない。もう少ししたらではもう劇場が超安全だぞと、あそこに行けみたいな感じになる可能性があるってことですね。でそれが徹底している場と徹底されてない場があるということもまたこれ事実なんですよ。で、その何が言いたいかというと、上演っていうものは割と重たくて、1人がアウトになると全部アウトになるかもしれない、あるいはその次の別のプロダクションも芋づる式にもう入れませんっていうことでアウトになる可能性がある、極めて何ていうんですかね、重責を全員が分担されたまま行っていくっていうことになるんですよね。でそうすると本番前のとりわけ本番前のプロダクションに関わっているメンバーは徹底的に生活の面から管理され管理というか規律というか自制を試みないと、これまで通りちょっと終わったら飲みに行こうかみたいなことはやってられないわけです。でそれね、そういう厳しい極めて厳しい厳格な何ていうかな、生活の中から生活も含めて厳格に過ごすっていうことをしないと、実は実演芸術っていうのは成立しない。でその何だろうな、まあおそらくそれぐらい厳しくやってる業種っていうのはもうおそらくないぐらいやるわけですよね。だからそうやって見ると相対的に安全度が高まるはずなんだけど、それの信頼があるかないかっていうのはまた別の問題っていう感じ。なんかその、なんですよ。すごいですね。ただでさえ体鍛えなきゃいけないのね、私たちね、表現者って。だからさらにもっとってこと。逆に言うと、本番のもうなんか2週間、3週間ぐらい前だったら、多分このトークイベントも僕断ってると思います。それぐらい、つまり人に会わないようにするっていうことを、徹底する。実演芸術はそう、なる方向にやる。演劇やるなら厳しくやるしかないみたいな。そうそうそう、でもそういうもんでしょ。だからそうすることで成立させる可能性を高める。なんかね、話をすっごいもうガーンと戻しちゃうんですけど、そもそも今その感染することで、感染を防ぐみたいなところでコロナ禍に関して論点がすごい集中してるじゃないですか。それが本当に、今までずっと私たちそのパンデミックとかを避けたかったから、そうするべきだと思って、私も自主的にいろんな講演を取りやめたりしてるんですけど、本当にそれが効率的なことなのかなっていうのを疑問を呈しているような論調とかも出てきてると思うんですけど、どう思います？いや、そうですよ。だからそれはあります。規制に関して緩めようっていう動きも当然あって、でそういうことであれば疫学的にも大丈夫だっていうポイントもあるんですよ。でもそれはみんながちゃんとその他のことをやってたらっていう前提なんですよ。でそれがやってないところが出てきたりすると、その動きも止まるんです。だからこれは難しい。だからそういうものなんですよ。でそれにコメントがね、ちょっと入ってますね。都道府県単位に縦分けしている感じが違和感、対立を構造、これも嫌ですよね。だからきめ細やかにどこまでできるかっていうことの、作業を、順次やっていくっていうことだと思うんですけどね。その何々県と何々県の県境でね、それ地方自治体制みたいなのが、なかなかね、いろいろといいルールが
何がいいのかなと、ね、PCR 検査を受けた方がいいとか、うん、そんなものは無駄かとか、これもまあ意見が分かれて、調整するのにまた時間かかってとか。うんうん、でも、総合的に見て、うん、やっぱりそのでもライブハウスとか、うん、まあ、こういうシアターっていうのは、そのやっぱメディアが結構、なんか煽ってるって言ったらですけど、うん、なんかここでクラスター発生しましたっていうのはやっぱ最初の方にあんだけやっちゃったから、うん、やっぱその危険っていうイメージがみんなの中に根付いてしまってるので、うん、そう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 、それでダメージ受けてるところ大きいですよ。いやだから、いや業界全体で大きく後退しましたよ、うん、いろんなあのルールの、 あの規制緩和が、うん、まあ、それは事実です、うん、あの、うん、はい、そのだから それがなんかやっぱりその対策をそうやって考えていく行為がまあ多分重要なんですけど、なんかそのそれ以前にライブシアターとかそのこういう劇場は危険っていうイメージがまずみんな先行して、それが大きく今あるっていうのが多分すごい問題かなと思ってて、まあだから難しいんですよ。だから前向きに、うん、あのやれる人がなるべく 100% ぐらいに持っていけないといけない。だからあの負のエネルギーっていうのは実はすごく簡単かつ強力ですね、うんうん、わずか1個のことで全てのエネルギーをゼロにするっていうかマイナスにすることが可能なので、うん、だからでもそれもしょうがないって言っちゃったら元も子もないんだけど、起こるべくして起こることでもある。だからそれでもめげずに、うん、それでもめげずにやるぐらいしか手がないんだよね、うん、そうですね、うん、まあ、もともと私たちって本当にその微細なところというか、うん、重爆のさっき最初に出てきたけど、そのなんていうかな、あの美はね、細部にやるみたいじゃないけど、うん、そういうことを徹底的にやり込んできた高校の人たちだから、私たちはいいかもしれないけど見る人はちょっと大変かもみたいな。そうそう、だから撮影なんかでも大変だと思う、これからもね、うん、あのこれまで通り簡単な風にはなかなかいかないかもしれない、うん、まあなかなかエキセントリックな、そういう意味で今提示するには超濃厚接触動画がすでに上がってるけど。ねえ、もうそうですよね。まあ、あの本当に、なんだろう、まあ、改めて、そのものを作って人に出すっていうことと、うん、まあ、その世の中の例えば風潮っていうか、空気とか、まあ、さっき空気言いましたけど、うん、その中で自分が表現したいことをどういうふうに出すかっていうことは、うん、多分今、作家とかアーティストとか、表現ね、なんかやってる人はめちゃくちゃ多分今熱出そうなくらい考えてるんちゃうかな。今コロ高橋さん、コロナは今まで散々言われてきた自己責任という概念の意味が本当に問われる出来事だと思います。自己責任のために自己判断できるための全ての情報が全ての人にオープンになっているということですもんね。でも情報も錯綜しているというか、これだけそのローマとか他の国でもあるのに、日本のこの感じっていうのが、例えば隣の台湾とかの対応とか見ると、なんかちょっとやっぱり自分は自分でちゃんとしなきゃダメだっていうのがすごい思ったんですよね。まあそうですね、うん、まあ本当情報もしかも難しい、結局まだ未知なことが多くて、うん、あの誰もきちんとした回答を持てないっていう、ね、うん、誰もだからこう決断できない中でみんなが本当に模索してるところで、 そうですね、それを記憶しときたいっていうのが私とか私たちがやろうとしていることかな。さっきまあ過激な表現っていうのも出てきたんですけど、まあ、過激な表現とかがなぜ必要なのかっていうこと、そこもやっぱり本当にあの受け手の人たちが成熟していてほしいというか思いますね。過激なんですかね。いや、私はあのそうは思わないです、ね。
そこを作りながらね考えていくことやから、いやそれはそうでしょ。だからまあ人との距離って何かなっていうのはおそらく今のこの瞬間は少なくともみんなそう思ってる。誰でもね、うん、それをある種問題意識持ってるから、うん、過激じゃない、逆に言うと過激じゃないかもね、うん、あの普通かも、うん、普通と、まあまあ誰でもその家族間で起こり得てることで、てか逆に起こらないと子供が生まれないわけでみたいな、そもそもやっぱりそのね他者と自分との関係を本当に考え直す、もうなんかこわごわ生きるの嫌ですね。私なんかその友達で遠距離恋愛してる子がいるんですけど、うん、なんかその子の話がすごい興味深かったなって思って、うん、まあ普通に近距離恋愛の人って、近距離恋愛って単語おかしいけど、うん、まあ普通に恋人同士って、まあ家族みたいなカテゴリーに入るから、うん、まあ触れ合うじゃないですか、うん、でもその遠距離の恋人ってなった途端にその触れ合う行為とかに、まあ、罪悪感みたいなものが発生してくるっていうのがあって、うん、その多分精神的な面でいうと恋人っていうものはあるんですけど、うん、物理的な距離がそこに発生した時の考え方っていうものが一気に変わったっていうのがあって、だから多分その触れ合ったりとか久々に会って例えばチューするっていうことすら、うん、なんだろう、なんか違うものに変化しだしてるっていうのがあって、だからそれはすごい興味深いな。親子間でも同じことが起こってるよね、うん、実家の親と自分たち会いたいんだけど帰ってくるんだみたいな、うん、ね、今まさにまさに本当にそういう時期ですよね、うん、もうちょっとなんか冷静にできないかな、なんかなぁと思うんですけどね、うんうん、そのすごいやっぱり基準値を満たしてるあの劇場はもうちゃんとこう5スターで星つけて分かりやすくするとか、なんか、まあ、そう、そういう工夫かもしれませんね、うん、なんか本当にちゃんとやってますよっていうことを証明するものがあれば、うんうん、結局そこですよね、うん、まあだってどこまでが怖くない、でも怖くないことまで含めて怖がってるじゃないですか今みんな、うん、だからそういう意味じゃなんかあのなんだろう、やってる内容以上に他者の生命と関わってるっていう部分があるので、うんうん、普通だったらないじゃん、うんね、お芝居見てもらうのに生き死にまで、うん、普通は想定されないので、うん、ただ今はってことです、そんなになっちゃいますもんね、うん、だからそこに緊張感が出てくるのはしょうがないですよね、そのうん、なんか今思ってたのがなんか演者が水槽みたいなのに入ってて、あの観客が外側から見てればいいのかなとか、まあ、だからそういうこともあると思う、うん、あの実際今東京芸劇なんかだったら野田秀樹さんが演出してるやつなんて写真でしか見てないですけど、うん、もちろん見に行ってないので、うんうん、もう舞台にもう演出とか世界観とは関係なしに、うん、ただただビニール幕バーゴンと張って、うん、あの飛沫もう物理的にただただ飛沫感染防止ということで、うん、ガツッと垂れてでもビニールの向こうでやってるあの演劇を見るっていう、逆にもうそれを演出にしちゃう演劇とかっていうのも出てきそうですね、もちろんそれはだからそれをこう、うん、あの世界から取り組むとかね、っていうことはオンラインとどう違うのかみたいな、うん、それはいろいろあります、僕もなんか、だからそういう意味じゃ何がしかを考えたりしますでしょ、うん、それも楽しみだな、うんうん、楽しみがっちゃいけないんだろうかもしれないけど、でも、うん、そうですね、でも制作の仕方は変わりました、本当に、うん、それでどんな風に変わった、もうこの進め方が変わってるから、うん、もうまず全然会えへんっていう、そう、私たちも完全に10人のスタッフとあの、うん、オンラインだけでずっと進めていってましたもん、うん、特に大騒ぎしてた頃だったから、うん、本当にオンラインでこんなできるもんなんだなみたいなね、うん、でもまだ、うん、まだこれからですけど、
これからそれをどうするか、だからオンラインで進められることもあれば、オンラインで進められないことも山のように見えてきてるから、それをどうするかですよね。まあ、なんか、もどかしいけど、でも、自分のなんか違う回路が開いてる感覚はすごいあるから、やりながら。そういう意味では、なんか、ある意味良かったかなって思うとこもあります、私は。良かったって言ったらあれやけど。アホさんもありますか？違う回路が開いてる感覚。そうですね。まあ、緊急時だよねっていうのはありますよ、私も。まあ、なんだろう。回路を開いてるのかどうかわかんないけど。そうね。なんか、もう、全力で行くしかないみたいな。いつもだったけど、今までもそうだったけど、さらに全力で行くしかない。さらに全力で行くしかない。さすがでございます。まあ、全力で行こうという10人が集って作品を作ろうとしております。はい。そうですよ。だから、そうそう。なんで、その、あれですね、僕はここのプロジェクトメンバーではないですけど、ぜひクラウドファンディングを通じて、なんかこのプロジェクトに、なんでしょう、参加してください。そう。なんか、この話を聞いてね、いろんな感情を湧いてきたと思うんですよ。そういうのも全部含めてね、この作品に永久保存してもらえたらいいなと。なんかもし何かしか今後なんか映像作品や それと連動して音楽やあるいは写真、おそらく複数の作品がこのプロジェクトから出てくるかと思うんですよね。でこのコロナの時代も終わった後もその作品はこの時代の何か空気をはらんだままおそらくその以降の時間も作品として旅していくっていうことになると思うんですよ。なんかそういう何かちょっと長い目線の先の未来のこともなんかちょっと想像して楽しんでいただきながら何か言葉を投げかけてくださったり、あるいはこの本当にお金が賞にかかってしまうので手の込んだやっぱり内容になりますから、皆さんお辛い事情もたくさんあるのは重々承知しておりますが、まあ、本当に一番低い金額いくらでしたっけ、3000円でも、はい、まあ、本当に助かりますので、ぜひご支援よろしくお願いいたします。あれ、アゴさんがやってる人みたいで、ありがとうございます。僕一番に入れましたよ。そうなんですよ、ありがとうございます。少しですけど、いや、とんでもない、最近でございます。ありがとうございます。サジ、どうでしょうか。なんだろう、なんかこの状況になって私その別にその、まあ、例えばアーティストにしても、まあ、何でもいいんですけど、その動けない人も現実いると思ってるところはあって、まあ、私震災の時とかそうやったんですよ。あの時期に一斉にバーってこう作品を作ったりとかしてる人ってなんかめっちゃ出てきた時期っていうのがあって、でも私はあの時期に動けなかったんですよね。で、まあ、私は今回たまたまちょっとあれやけど、自分がやっぱり普段こうやってることにすごく重なる現象っていうのがこのコロナの時期に起こったっていうのがあって、自分がこう普段こうリサーチしたりとか考えていることにすごくこう重なる現象が起こってたんですよ、このコロナの時期にこう世の中をこう見ている時に。だからこうイメージが湧いて、まあなんか作品を今こうやって作ってる状況っていうのがあって、で、なんだろう、その、まあ、もちろんこう皆さんめっちゃ大変とかっていうことも分かるし、まあ、自分もその経済的な面でめっちゃ大変になったっていうのはあるんですけど、でもなんかこうさっきアゴさん言ってはったみたいに、その文化芸術によって、まあ、そのコロナのそれこそロックダウンの時期に、まあ、人間が人間の形を保つことができてたっていうこと言ったじゃないですか、そういうものがあったからこそみたいな。だから、まあ、みんな危機的な状況になったらやっぱりその人が何か作ってることとかって結構
なんでこんな時にそんなんしてんねんみたいな風に見張ることもあると思うんですけど、でも今なんか私は逆にそういう人を応援したいなってすごく思うようになったっていうのがあって、こう本当に同時期になったからこそっていうのがあって、でなんだろう、そのまあ私は本当にたまたま今回こうやって物を今作れる状況になってるから作ってますけど、そのまあもちろん支援をいただきたいというのもあるんですけど、やっぱこの表現してる人たちっていう人たちがあの生き残れる環境、社会っていうものがやっぱり私はあの続けてほしいというか、なんか残っていてほしいって思うので、あのまあ私の場合は今回クラウドファウンディングっていう形でまあ助けてくださいみたいな形にはなってるんですけど、そのこういうことをやってる人たちがいるっていうところに目を向けてほしいなっていうふうに思いました。なんかこううまく言えてないですけど、でまあまああの本当に支援いただけることはめっちゃ嬉しいんですけど、まあ他にもいろんな人がいるし、こういう文化芸術活動にお金が、回るっていうことも、人が人らしくこう生きるためには多分すごく重要なことだと思うので、うん、っていうことです。うまく言えないけど、自粛期間にね、もし芸術が一個もなかったとしたらどうだったでしょうかって、先ほどね阿郷さんがおっしゃってた、もうまさにその通りで、私たちが本当にその周りがどんな状況であれ、私たちがその自分の感情とか自分の心っていうのは本当にあなたしかコントロールできないというか、どんな状況でもその明るく保つことができる力が人間にはあると思ってて、そういうのに必要になってくるのがやっぱりあの想像力とか、あの観点をたくさん持つとか、本当に一番やっぱり今問題になっているのは視点が一つしかなくなっている。それでこういう悲しい差別とか起こったり問題が起こってるんだけど、こういうところだからこそいろんな視点をみんなに持ってもらうっていう点でも本当に芸術は一番大事なことかなと思っています。でまあなんかその私は割とそのなんていうのかな、科学とかそういうのもすごい好きなんですけど、もうこう今あの遺伝子情報が、まあ、親からここに縦の流れでこう伝播するっていう流れとはまた別に、今ウイルスを感染するが感染していてこう全世界に広がるっていうことは、まあ、今恐ろしいことにも捉えられてはいるんですけど、実はなんかその横方向にいつもは縦方向しかこう情報が伝わっていかないものがウイルスで横方向に広がっていく作用みたいなものもあるんですって。まあなんかそのいい悪いは抜いて、ものすごくそのそういう十字架の時間に今私たちはいるなと思っていて、でそういう時間をあのどういう時間として過ごすかってなった時に、やっぱりなんか怖いとか嫌いとかバッチリとかなんかそんなキーワードで生きていたくはないな、もっと人の豊かな美しいやりたいっていう気持ちとかエネルギーとかなんか愛とかなんだろうな、もっとなんか豊かなキーワードで過ごしていきたいなと思って作品を作っております。はい語っちゃいましたね。そう、本当そうね。なんかまあなんでしょうね。とにかく誰かまとめないと。そうだね。時間でしょ。そうですよね。というわけでですね。長々とね楽しく話しありがとうございます。阿郷さん。はい、ありがとうございました。阿郷さんのねシアターもね。うん。年会費とかもあるんですよ、皆さん。年会会員。年会会員とかね。あ、ありがとうございます。そう、まあ、そういう形で支援するってことも、なんかね、やっぱりなんだろうな、谷町になってほしいな、みんなに。ね、芸術を支援するね。
まあ、わかりませんけど、なんか、まあ、でも、なんだろうな、なんか関わっていただくことで楽しんでいただけるようなこともあると思うんですよね。なんかそういうふうに見ていただけたらなってなることですかね。なんか、はい、そうです。アートは楽しいですよっていうことです。難しいこと言ったりすることもありますけど、アートは楽しいですよっていう。サポーターズクラブだ。そうです。すいません。だからなんか一緒に楽しみませんかっていうことでお付き合いください。うん、そうですね。はい。あれだね、クラウドファンディングリターンの話とか全然してなかったけど、サジが写真を撮るとかね。いろいろなんかね。私がね、音楽作るとか、面白いリターンでもありますので。結構手の込んだというか、ね、リッチなというか。はい、もう僕らなんて全然何もしないのに、リターン何もないみたいなことばっかりでしたけど、いや、すごい、そうそう、リターンもなんかいろいろメニューがあるからね、はい、そういう意味でも関われる、一緒に何か楽しんでいただけることが、取り組みがあるから、ぜひちょっと見てみてください。そうですね、詳細のページ、これに載ってるので、なんかぜひぜひ。多分むちゃむちゃお得なリターンになっておりますので、うん、本当そう思いますよ。はい、もうサジから一言締めてもらおうか。はい、まあ、ウイルスと及ぶ、ね、10人のアーティストが挑む映像作品、クラウドファンディングスタート記念オンライン対談、ニーナシアタの阿郷聡さんと、そして岩下聖果、そして金サジで、お送りしてまいりましたけれども、はい、じゃあサジ、まあ、作品を作っております。本当にもう今地球の上の人たちがみんなめっちゃ大変な時期とは分かってますが、でもなんか生きてる以上なんかやっぱ残したいなっていうのがやっぱりその私はあるので、まあ、そういった思いを他に持ってるその他の表現者の方たちと一緒に今回は映像作品を残そうと思ってます、うん、なのでよかったら同じ時代で同じ時間を共有してる共有とか生きてる皆さんがこのプロジェクトに少しでも参加していただけたらめちゃくちゃ嬉しいです。どうぞよろしくお願いします。私たちと一緒に作品を作ってください。どうぞよろしくお願いいたします。お願いいたします。長い時間ありがとうございました。ちょっと予定の時間よりも早いですけども、あ、そうなの、今日は、はい、あ、ごめん、うん、全然全然なんかね、1時間って言ってもらった、うん、いい感じですね。あ、そうなの、いい感じだと思います。はい、はい、ぜひぜひよろしくお願いいたします。今日は本当、あごさんありがとうございました。はい、ありがとうございました、はい。